2回北京アジア大会の団体優勝メンバー、個人総合では陳水平に続きまして第2位でした。マンボナンバー5、どんな演技を見せてくれますか。屈伸のムーンサルトですね。最近の中国選手は表現力が非常に豊かになってきましたね。普段の入退場の時ですとか、必ず笑顔と手を振ってくれますからね、観客は大喜びですね。難度の高いスニーク。演技中に笑うというのは非常に余裕のなければできないことですからね。直前の練習会場で私見たときに目が合いまして、はい、彼女ニコッと笑いましたよ。あ、そうですか。それは良かったですね。さあ最後は2回宙返り、うまくいきましたね。中国15歳李碧鵬。やはり審判や周りの人たちも人間ですから、やはりニコッとされると嬉しいものがありますからね。私もね、中国のコーチ陣が迎えます。入りの部分ですね、はい、得点 9.825、9.825、これで最初の種目を終えました。